対象として見ちゃいけないような、そんな気もしてて。ブレクション！やば、受験生の前でくしゃみしちゃった。実は夕方にルナちゃんと会ってて。無事？大丈夫ですか？あそうか、夢。サミー。立てるようになったんすね。